誰ですかこれの企画発案者は。もちゆるくやる感じ、結構ガチの感じでやる感じ。昼からそれ正解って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 れー伺っちゃった、ゆうかどうか。これはですね、リンカーンの朝までそれ正解をやりたいよっていうね、の要望により実現した企画でございます。まあ例えば、あから始まる夏といえばみたいなのお題があったとしたら、まあみんなでね、あから始まる夏っぽいものを書くわけですよ。で、まあ一番を決めていこうと。そういうことです。なるほど。やっていきましょう。はい、一人ずつお題出していきますか。もう適当でいいですよ。じゃあ、はるきくん最初お願いします。いやです。お題出してください。もしくはダメです。じゃあ、のせこお願いします。ダメです。ダメです。もう一回とく。無理です。てててててて。ちゃちゃちゃ。てれ。終わりだよ。じゃあもちくん。じゃあまずもう安牌な。たで始まる学生。たで始まる学生が持っているものとは？学生が持っているもの。よした。やばい、思いつかない。はい。はいはいはい、誰からいきますか。じゃあ自信ありそうなカイトくんからお願いします。俺が自信ありそうになった体操服。あーうまいな、それは割と持ってるな学生。いや、それうまいな。そうか、学生で小中も学生だもんな一応。そう、うわうわ忘れてた完全に。いいですか、野瀬くん。マジっすか。いいですか、いただいても。テクスゼイヤン。まあ、最近ね、こう都市伝説が流行っているので、まあ、語尾にタクスゼイアンが必要という。タクゼイアン。もう大丈夫？自信のなさが声量に比例しているという。体操服の後にこれはデン、これはもう。ハルキ。タフな心。まあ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 、まあ。ギリですよね。ギリわかる。ギリわかる。マジ。タコさんウインナー。あーやば。いや違う、なんか学生、高校生に限るけど弁当を持ってくるじゃん。その弁当に入ってる7割タコさんウインナーじゃねっていう意味の。うん、あっち側やばい。体操服です。体操服で。てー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 。みから始まる恋愛において必要不可欠なものは。うわいっぱいありそう。ミか。ああ来ました、これです。これは絶対これです。逆にこれじゃなかったら何って感じですね。はい、誰からいきますか。はるきくんからお願いします。いいんですか、僕からで。いや、もう自信ある人から基本的に言ってほしいんで。そうですか。はい、身だしなみです。ああなるほど。あこれダメ。まあ確かにそれはあるな。じゃあ持ち。はい、見かけに騙されない。僕も同じです。見かけで判断しない。そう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 、とかね。まあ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 そういうことですよ。カイトくん。ミーティング話やひどい。ミーティングを恋愛に持ってくる。話し合うってことよ。そりゃな、仕事だ。違いない。どっちかじゃない、もう確実に。いや、身だしなみじゃないですか。身だしなみじゃない。身だしなみか。身だしなみでいいですか。はい、はい、身だしなみてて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 。いいですか、カイト君、お題をもらっても。あー、そっか。巣から始まる、めっちゃトイレ行きたい時に考えてること。から始まるめっちゃいいで行きたい時に考えてること。なんかそろそろあれだよね、なんか議論したいよね。そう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 。やばい、俺が出てこないわ。できました。早くない。もうね、あったあった、ベストのやつがあった。俺いつもこれ思ってたかったもん。マジ。終わりました。のせくん行きましょうか。はい、お願いします。まあどうしてもうんこがしたんですね。なるほど。あ、スーパーうんこしたボケちゃってんじゃん。いやまあでも、まあでもだってスーパー、そっか。いや俺重いよ、ハイパーうんこしたやばい。ハイパーじゃねえかよ。ハじゃねえかよ。いやスーパーうんこしたし、ハイパーうんこしたし、マスターうんこしたよ。
まあ、でも俺はそれにね、ちょっと似たような、はいはい、すっきりしたい。あーあー、まあそうだな、すっきりしてー。おお、あー、そういうこと。そうか、思ってることか。いいですか。はい。空いているかどうか。あー、冷静。個室かどう、個室の話だけどね。空いてるかなーで。そう、でも、まあ、ちょっと考えるわ、でもそれ。そう、空いてるかどうか考えることじゃない。でも確かに空いてるじゃなくて、空いてるじゃない。それも絞り出してこれしか出なかった。うんこ。いや、違う。あだなと思ったけど。いや、俺はこっちだと思うね。でも、すっきりしてって思う。逆に思わねえな。思わないでしょ。逆にさ、スーパーうんこしたい方がしっかりいくね。まあ、そうか。スーパーうんこしたいじゃじゃじゃーん、ひどい。ハルキコお願いします。僕です。はい。木で始まる彼女の家にあったら嬉しいもの。ああいいね。ああこれ来た。マジこれやばい、勝ったかもしんない。来たー。じゃあカイトから行こう。はい。綺麗なソファー。うんうん、綺麗なつければ何でもいいんじゃない。でもそれ、いや、嬉しいけどね。うん、まあどれ言っていいっすか。どうぞ、はい、これ多分ね、人によると思うんですけど、はい、キングダム。うわー、漫画ね。漫画か、それかよ。なんでかっていうと、自分で買うまでないんだけど、でも読んでみたい気持ちはあるの。うん、だから彼女の家行った時にキングダムあったら読んじゃうな、嬉しいなっていう。まあ確かに確かに。じゃあ次行きます。はい。キス待ちの方ですね。彼女の家、まあ、部屋入って、まあ、キス待ちの彼女いたら、まあ、嬉しいんじゃないかと思う。まあ確かにな。すぐ求められる感じな。そうこれいいですか。はい。これ一本一人勝ちしていいですか。はい。記念写真です。あー、嘘、そうでもない。え、この自分と二人のツーショットの写真置いてあったら嬉しくない、彼女が。あー、嬉しいかもしれない。でしょ。いいけど、俺あんまり嬉しくない。嘘。なんか、まああるだろうなって思って。あって当たり前みたいな。そう、なんか、なんかマジ当たり前とは思わないけど、まあ別に飾っててもおかしくないよな。あそっか。でもあることに関して嬉しいじゃん。嬉しい。マジかよ。俺は嬉しいよ。嬉しいよね。俺も絶対それは嬉しい派だわ。いや、なんか彼女より友達とかの方が嬉しい。あー、なんかあるわ。なんかさ、置いてくれてる確率が低い。そう彼女のキャラにもよるけどさ、なんか置いてくれそうな子だったらさ、置いてあるじゃん。まあね。まあそうか。例えば普段めちゃくちゃクールで、なんか仕事一筋みたいな黒髪ロングみたいな女の子と付き合ってなんかいいって時に飾ってあったらなるけど、なんかね。そうか。なら俺キスマシな彼女の方が。まあでも男の本音はこっちだよね。なんかどっちかと言ったら。それはある。なんか順番的に嬉しい、俺が嬉しいのはキスマシな彼女、キングダム。いや俺綺麗なソファー記念写真。綺麗なソファーに負けんの。だってソファーの方が気持ちいいじゃん。いや、まあそうか。写真は嬉しいけど。嬉しいけどって感じ。それ以上はない。ちょっと恥ずかしいのもある。そっか。キス待ちの彼女でいきますか、これ。キングダムじゃなくて。いや、キングダムよりはキス待ちの彼女じゃない、それは。キングダムだったらこっちで。キングダム読みたくない。読みたくない。マジ。キス待ちのキングダムが一番いい。キス待ちのキングダムはやばいな。わかんない、お話が。いいですか、もう。はい。キス待ちの彼女ー。ちょっと脳調子悪い。ジュニア締めする？全然似てないけど大丈夫。全然いいです。キス待ちの彼女。うわーって思って。これ。これなるーって思って。やめようこれ。